間がぴったしよ。こんばんは。ピッタピッタ。あう。リップ。メール今来た。意外にすぐ届くんだな。そんなすぐでもないけど。横の毛邪魔だな。お疲れ様です。今帰ってきました。たちが出てるシーンはカエルを使ってるから、人によってね帰る時間がね違うから、そうそう、だからね、なんか他の稽古の子配信してるじゃんってなっても、あなたの推しメンは実はまだしてるっていうこともよくあるから、そうそう配信をね。めっちゃ仲いいわ。そう、そういうことを言いたかった。でまあ、今日もお仕事だったんだけど、稽古の前に初めてお仕事で、あのさっきねコメントであったんだけど、シャネルのアイシャドウを使いました。お仕事でお姉ちゃんが誕生日プレゼントにくれたんだけど、なんか違う、お仕事っていうよりかはそのどこにも出ないものの、なんかカメラとか別に入ってないお仕事だったらなんかしたことあるんですけど、撮影とか込みでやったのは込みで、撮影とかあってシャネルのアイシャドウ使ったの今日が初めて。でお姉ちゃんに写真送って、今日お仕事で初めて使ったよと送って、そんだらえめっちゃいいやんみたいな、めっちゃ褒めてくれた。そう、涙袋も使ってんのって言われたから、そう涙袋もそう表面に薄い色入れて際に濃いの入れてるって言ったら、えめっちゃいいやんって言って、今めっちゃシャネルのアイシャドウ使ってるっていう話をしてるのにコメントでスーパースッピーみーちゃんかなって、もうもはやわけがわからんよね。音声ないのかな。だとしたらめっちゃごめん。そうだ、まあ明日もまあ稽古なんですけど、だから明日なんか終わる時間が本当に行ってみないと分かんなくて、そうだから明日も20連発がどうなるか分かんないんだけど、そううまくいけばできるとは思うんですけど、そう行ってみないと、行ってみて今日は違うシーンするっていうこともあるので、そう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 、なのでまあその時はメールでお知らせできたらいいなと思うんですけど、その休憩時間とかもそんな長時間じゃなくて、携帯も持ってってないのでレッスンの中に。どれくらいあるかわかんないんですけど、そうまたお知らせしたいなと思っております。今日はね瀬戸胸だったんですけど、なんか見つけたって入れちゃった。無心で帰ったら。今日は瀬戸胸だったんですけど、まあ1000人行ってからいつも通り話そうかなと思ってて、
無心で見つけて入れるのはもう職業病だわ職業病だわ。え、なんか今日七並びをしてて七並びの名前を変えたんですよ、みーつけたに。だからかなそう、なんかにゃんにゃんみーひんだったんだけど、なんか誕生日近い時はなんか、あ、22歳になったからだなって思ってもらえるかなと思ったけど、日にちが経つにつれてなんかただのやばいやつみたいななってたから変えようと思って、でみーひんに変えようかなと思ったけど、ちょっと変化球入れようと思ってみーつけたにしたあ、今日ねドライブに関してもやりたいことがあるので、あのドライブ参加してくださる方はぜひいてほしい。あの1000人行って外胸の話してからになるのですけど、名前なんて毎月変えてる。へえ、なんか私そういうのあんまり変えない人。なんかね、よくさ、よくっていうか LINE とかもさ、なんか iPhone のロック画面めっちゃすぐ変える人とホーム画面めっちゃ変える人とかさ、 LINE のトップ画面めっちゃ変える人、ホーム画面変える人ってめっちゃいるじゃんか。私本当にね、言われるまで変えんのよね LINE とか。だから今ずっと LINE のトップが、から3姉妹、私お姉ちゃん2人いて末っ子なんですけど、3姉妹の写真をずっと使ってて、帰省するたびに三姉妹で撮るから、帰省するたびに更新したから、前回8月に帰ったか、もう2ヶ月経つね、3ヶ月ぐらいかな、8月に帰ったから3ヶ月変えてないし、その前は正月のやつだったから8ヶ月経ってたねそうってくらい、なんか帰省してそう三姉妹のやつが更新されたら変えるって決めてるから、そうそうそう、本当にね全然変えない。そうそう、だから、あ、8月と前回が正月だから全然変えないね、そう考えると。で、あの LINE のホーム画面はもう一生変えないって決めてる私。あの猫ちゃん、飼ってた猫ちゃんをホーム画面にしてて、そう亡くなっちゃったんですけど、そう、もうその日からだから、もうそれも半年ぐらい経つかな、そうそう半年以上か、ホーム画面は一生変えない一生変えない。結構でも全然、なんかでもなんかすごい、なんか絶対そんな当たるかみたいな感じだけど、なんかツイッターとかで、ツイッターとかかなんかで、なんかその LINE のトップ画面はめちゃくちゃ変えたりとか、なんかそのそういうことをなんかすぐ変える人は浮気症って見たうん、それが私一途なんだっていうみんなでも私のファンの方結構そのままって人多いから、みんな一途だね私に。どう？家の猫をツイッターとかのアイコン、わかる、ペット飼ってたらアイコンにしちゃうよね、わかる、わかる。そんなことねえもんっていうので、そんなことないよが流れてきた。でも私さ、めっちゃ汚いのこれ、私なんか笑ってる時さ、ヒント洗うからさ、目がほぼ開いてないから、笑ってる時ほんと視界が見えてないんだよね、ほんと暗いんだよねいや、なんか見えてるんだけど、そうそう、みーちゃんからみーちゃんにしか変わらない一途だね。え、みんな猫、なんかね、ほんとお話し会であの猫を見せてくれたりとかした人がいて、あのね、前回のお話し会かな、一番最新かな、ちょっと覚えてたけど、猫ちゃん見せてくれた人がいたんだけど、まあ、比較的私お話し会もテンション高いんですけど、なんか落ち着いたトーンの人とは落ち着いた話すけど、ウェーってくる人はウェーって返すんだけど、なんか猫ちゃん見せてくれた人に、なんかその今日見せるねとか予告をされたわけじゃなかったから、いきなりなんか僕のお家の〇〇みたいな感じでゴンって出てきた瞬間、リアルに叫んでしまって、あの結構ね、お話し会してるからね、その喋ってるファンの方は気づいてないけど、私結構ざわつかしたんですよ。
周りをスタッフさんみんなざわつく、あやべって。そうそうそう、ふーちゃんの羽毛きゅう、そうだよ、そうで、なんか本当にざわつかした、かわいいみたいな方すごい大きい声で言っちゃって、そうでパッて見たらね、横に座って誰だっけ、誰か見てたし、前にいるスタッフさんとか全員見てて、やっべーみたいな、やーべーってなった。そうフ猫飼いたいな、そうめっちゃ可愛かったよねその猫ちゃん、なんかちょっと、ね、お高級そうなモフモフの感じ、可愛かったで、あのね、なんかさ、めっちゃ千人行く前にちょっと本当個人的な話していい、あのさ、ガンダムチャンネルって、ガンチャンっていうガンダムチャンネルが、 YouTube のチャンネルがあるんだけどさ、あのガンダムユニコーンが公開されてるんですけど、あの全然見れてないって言った時覚えてる人いるかなぐらいから実は稽古が始まってて、そっから本当にずっと見れてないんですけど、あ、線いってる、急いで喋るわ、まだバレてない、そう、あのね、結構あのすぐ消されちゃうんですよ、ある、全部言ったら消さ、いつ消されるとか分かりますかっていう。でまだいつ消されるか分かってなくて、なんか何日までですっていうやつが出たら、ぜひハッシュタグお手紙にあの書いてほしい。だから私4週ぐらい見れてないんですよ、そう、そう、そんな頃から実はもう稽古は始まっておりまして、そう4週ぐらい見れてなくて、そうなんかもしもう日にちが何日までで出てたら今教えてほしいし、出てなくて後日多分出るじゃん、さすがにいきなりパンって消したりは多分しないと思うから。そうそう、だから出たらぜひハッシュタグお手紙に、みーちゃん何日までだよって言ってほしい。結構前だから、本当に4万ぐらいみたいな、から1ヶ月前とか、1週間に1個だから7、28で、本当1ヶ月前とかかも、4話は見れてない、4話だと思う、そう、でも本当にある程度期間経ったら消えちゃうんですよ、そう、私は前回それで12話見れなかったんですよね、12話かな、忘れたけど。いやなんか私が見てるとこからちょっとリディさんは荒ぶってましたよ。最近リディさんが、いきなり消える、え前回でも横がなかったわ、私気づいたら消えてたって今話したね。前半が気づいたら消えてた、だった、やばい、今はあるよね、まだまだ、あだだだ、とりあえず全部公開されてから、全部公開されるまでは、そのそれより以降は、以降じゃない、以前は消えないと思うから、まだとりあえず全部じゃないから、とりあえずね、初日迎えてから見たいよね、今もうね、ガンダムユニコーン見てる余裕がないから、今17は見てないでしょ、14見てる、15見てる、あ、16見てるから17だ、え、なんで16見てる、これちょっと音出るよね、待って待って待って、音出ない、え、なんかあの YouTube ってさ、見てたらなんかここまで見てるよって赤いラインがあるじゃん。なんか見てるってなってるけど、全然あのサムネイルが身に覚えないんだけど。身に覚えないぞ、見てないじゃん、嘘つき、私嘘つき、なんで見てるみたいになってない、16話から見てないですね、15話見た、15話覚えてるシーンも、そうネイラーガマと繋いでる手とみたいな、めっちゃ肩飛びがあるから、16、17、18、19、ほら4話ぴったし。ぴったし、まだ22話までなんでしょ、だからあと3話あるからまだ大丈夫で、だから21話ぐらいの時に多分セプトの初日も終わってるから、大丈夫、その後見る。うん、2、7、14ギリ終わってるぐらいか、だから本当に本当初日終わったら急いで見なきゃ、で
もさっきコメントになんか昔よりリリーさんのことが同情できるようになったっていうのは本当にめちゃくちゃわかる。なんか本当に最初めて見た時はマジ何この人みたいな、やばみたいなあんまり言ったらネタバレになるか言えんけど、これやばみたいな、何え意味でやばみたいなってそうそうやばってなって、そうなったんだけど、なんか初めて見た時はその携帯と 見ながら分かんないワードとか調べて見たりとかしてたから、でなんかそのリディーって調べたらなんか歴代ガンダム嫌いななんかキャラクターみたいななんかそういうやつでリディー出てきて、やっぱ嫌われてんのみたいな思ってたんですけど、今ね大人になって何回か見てるけど、なんだろうすごいなんかいろいろ大人になって見たらなんか思うとこいろいろ変わってきて、リディもなんかリディの中でもいろいろ思いがあって、そりゃそうなるわっていうのがちょっと分かっちゃうのよね。っていうねえそう、そんなランキングあったんですよ実はアップロード動画ガンダムガンダムユニコーンって14話から更新されたされてない、以前のやつ消えてんのもしかして、これえなんか14話残ってるからまだ大丈夫だねって言われたんだけど、これ14話から公開されてないっけ、待って12だったっけ、なんかねそのお盆じゃないわ、コロナの自粛期間で1から12話までだったっけ、なんか公開されてダメだこりゃあ今回14話が良かった、そうだから多分そのなんかそのまだ14話があるからってこと、え随時消えてんのってめっちゃ思ったから、よかった、じゃあ14話から22話まで公開されてから多分消えるから大丈夫、よし一斉で見る。あではい、今日あの水曜日私絶賛稽古中で、あの宣伝が結構早めになっちゃってギリギリにしたかったんですけど、ギリギリっていうかあのキッスさんがツイートしたやつ引率したかったんですけど、キッスさんのいつもやってくださるツイートあれ18時ぴったりになるから絶賛稽古中でできなくて、瀬戸宗聞きましたか私まだ今日の聞けてないんだけど終わったら聞くよなんかね今んとこ全部やり方を変えてて4回あってまあ1回はあの始めましてで2回目が企画ランキングで、3回目が一つの作品について語るで、4回目がジャンルについて語るっていうのをやったんですけど、 でもこの4つからなんか交代交代でやっていこうと思うんですけど変えてて、そう OL 進化論の話が出たの、えめっちゃ好き、明月リスさんめっちゃ好きよ、 OL 進化論だけじゃなくてめっちゃ買ってる、いっぱい電子書籍で、そうぜひあのラジコさんで聞けるのでね、あの二次連筆一緒に聞いてくださる方が多いかなと思うので、多分瀬戸宗も聞けるので、そう重野直樹さんも好きだし、今絶賛あのあれよめっちゃ忘れた、ど忘れど忘れイエーイって感じ今あのですね、なんだっけ、あ高野むねみさんの派遣戦士山田のりこ、今ね今8巻まで読んでる、8巻9巻だっけ全部買ってる、で本当にあの瀬戸むねでもえ私見てないからどこが使われてどこがもしかしたら切られてるとかわかんないんだけど、えなんか今日発売日って話してた切られたかななんでカットされたかな、なんかちょっとしてたよかった、そう今日本当にあの瀬戸宗の収録をねこうした後にヘッドホンとマイクで、マジで買ってみたもんねそうそう42巻かな全巻持ってるでも電子書籍で書いてある私電子書籍めっちゃ苦手だよね、そう電子書籍の中で買ってるからなんか溜まった感じはしないんだけど42巻溜まってます
そうめっちゃ買ってる。信長の忍びも全部見てるし、他にもねいっぱいね、あの歴史のやつ見れてるあるんだけど、それはまだ全部見れてなくて、そう結構長編。そうで本当になんか重野直樹さんの作品と秋月理瀬さんの作品と高野宗美さんの作品はラジオ内でも言ったんですけど、なんか4コマ漫画ってだけでなんか、あー4コマねってなんかすごいぶっちゃけ分かられてるみたいな感じの雰囲気を出されることが多いんですけど、全然違うよっていうそうで今回はもう全然違うよってことだけを伝えたいだけの回でしたそうだから本当に重野直樹さんの4コア漫画はなんかこれは全部のお話に通じるんですけど、4コマだけど話がつながってるから、4コマってぶっちゃけ4コマだから、例えば10巻の4コマ漫画を5巻から見たとしても理解できたりもするんですけど、重野直樹さんはあの1巻からちゃんと読まないとそのストーリーになってるので理解ができないんですよ実はそうそうっていうのもあって、で逆に高野宗美さんの作品とか秋月理さんの作品はぶっちゃけどの巻から見てもそれはなんか何回も出てるキャラクターとか同じやり取りとかはあるから、なんかちょっとそこのなんかちょっとあるけど、別になんかエピソードストーリーとしてはどこから見ても別に読めるんですよ。そうそうだからそうそうそうよね。で高野宗美さんの出てくるキャラクターは本当に奇想天外個性豊かって感じ、リアルじゃ絶対できないでしょみたいな、でそれを漫画の世界でやってくれるから面白いっていう。で逆に同じこと、本当ラジオと同じこと言ってるけど、秋月理さんは逆に現実的、本当に今の時代の本当に流行とかが出てくるし、そのなんか本当に話題になったニュースのとこを切り取った4コマだったり、なんか本当にズバって今の現代についてズバッと言う4コマもあったりとかコマもあったりとかするから面白いよ、すごいよとか、なんかまだね結構ね紹介できる聞けいや OK いっぱい喋ったから言い訳、まだね紹介しきれなかった作品実はめっちゃあって、なんか深谷かほるさんっていう 作者の方で、あの鋼の女、私これも全部見てるんですけど、カンナさんとかを書いてる方なんですけど、その方が書いてる夜回り猫っていう4コマがめちゃくちゃ好きで、そうそれを本当言いたかったんだけど時間の問題で言えなかったそう夜回り猫ってなんか夜に回る猫そのままだな、なんか猫が普通に喋って普通に二足歩行してる世界なんだけどそうなんかね、これに関してはめっちゃ目が痙攣してる今。その夜回り猫は夜回りの周りが実はちょっと漢字が違って、その周りじゃなくてなんだろう、永遠の縁、違う、そう、あの延期とかの縁のこっち側にその回るなんですけど、そうそう、なんかねこの作品は夜回り猫はねなんか見ててジーンってくる、なんて言えばいいのかな、なんか言い方悪いけど分かりやすく言ったらになんか現代の悪いところを書いてる、悪いところじゃないの、なんていうのかな、いじめ問題とかそういうの4コマで実は出てきて、そうそう、なんかそれに対するその主人公っていうかなんか姿勢とかなんかね、なんかね、なんだろ、なんて言えばいいんだろう、わかんない、でも本当に面白い、なんかちょっとクスってなる部分もあるんだけど、なんかどちらかって言って周りの子が見ててうーんってなる、私は4コマなんだけど、4コマでそんなのなんかあるって思われるかもなる、私は。そうこれは結構1話から話が結構つながってるから、これも結構1巻から絶対見た方がいいかな。そうなんかね、なんか私4コマで泣いたのは夜回り猫が初めてでした。4コマなのに
パッパッパッパで見たら終わるのに泣いたんです。私このタッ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 っていうこの4コマで私は泣いて、そう4コマで泣いたのは夜回り猫が初めて。でも話が本当に止まれてしたかったお時間が足りなかったよそう4コマで泣いた夜回り猫は。だからそれもおすすめで、本当に私鋼の女とかもドラマ見てるし、ドラマも見てるし、漫画を見てるんだけど、なんか全然ね同じ作者の人が書いたのってぐらいでも全然テイストが違う。読んでおくれまた。じゃ時間があるうちにね、お時間があるじゃない、お時間があるときに俺あるときに、あるうちにじゃない、あるときに。そう漫画とかって自分の娯楽だから、そう見なきゃと思って思うときは見なくていいんですよ。見ようと思ったときに見てください。そのときの方が一番多分心にスッと入ってくるから、喜怒哀楽すべてが。みーちゃんが言ってるから見なきゃって言ってる時はまだ見なくて大丈夫な時だよそうみーちゃんが〇〇って言ってたやつ見たいなと思った時に見るのがベストベスト。最近カンドラ見てます。カンドラはチャングムの誓いで終わったな私全部見てた。そう私も結構ね何回も同じ漫画見返せるタイプだから買ってる絶対。結構懐かしいよね。私だ小学生の時だもん。またチャングムの誓いは本当に好きだった。愛の不時着、私のあのカンドラが好きな友達がめっちゃ勧めてくる。なんかそれとなんかもう一つなんだっけ、多分よなんか有名なやつ多分コッペパンみたいな、違う、そうだ絶対違うあ、夜回り猫チラッと読んだけどなんていうか刺さるね。そう刺さる、そうそれがいい表現持ってるね。私出なかった、ちょっと羨ましい。笑うねその刺さるって、今度進めるとき刺さるが出てこんかったな。なんかパン屋さんの話、パン屋かな、なんだっけ、コッペパンじゃなくてなんだっけな、パンじゃないな、パン王みたいな、なんだっけ。なんか最近、結構最近ではないけど古くはない、なんだっけな、めっちゃ進めてくるけど映像を消えてあんま見ないから、全てのことに関してうんって言って終わってるあそれキムタック、ほら合ってる、パンじゃん。 それとその愛の不時着はめっちゃ友達に勧められる。ほら製パンをキムタック、そうパン、ほら出てくる、コッペパンじゃん、ほらコッペパン作ってるかもしんないじゃんほらそれぞれめっちゃ進めてくる友達が。でもそれに関しては私見てないから進められないんだけど、友達がおすすめって言ってるからって面白いと思うよ。びっくりした、そんな声でかかった全然ちゃう、ちゃうことないやん、コッペパンと製パンもやで、パン入ってるやん、半分合ってるやん、全然ちゃうわ、違うで、全然取り消してちょっとちゃうやんにして全然取り消して合ってるもん、ちょっとは合ってるもん今日ちょっと機嫌がテンションがいい、元気。それで分かったわ、ほらほらでも最近ちょっとね、自分の不甲斐なさというかダメだなって痛感することが多くて、ぶっちゃけ毎日泣いてるんですけど、でもね私誰にもさせられずに泣くのがうまいんですよね特技誰にもバレてないんですけど、そうでも頑張ろうと思って、なんかね
最近見る夢とか見る夢とか見る夢とか占いとかが全部なんか今は進化の時期ですみたいな、今が辛くても頑張ったらみたいな感じのことが多くて頑張ろうってなる。今日のツイッター何だったん？え何の話え今日のツイッター瀬戸宗の宣伝しかしてない。え、ごじってた？見返しできてないけど、あ、昨日のかな。そうね、あれはもう自分の不甲斐、昨日でしょ、あれ今日じゃないでしょ、昨日だよ。そう、なんかあれは自分の不甲斐なさを感じた3日目ぐらいだったから、みちゅと結構悩みが今似てて、今ねその言えてるのがみちゅとまひなに今言えてるんだけど、そうそう、え、昨日って書いてあったよ、嘘、私の5時やん、ごめんねえ、違うよ、今日のツイッター何だったんってやつは今日って書いてるもん、うぃほら、本を書いた本人が昨日やって言ってるから、ほら、私は間違ってた、私が見たやつはごじられてたってだけ、今日って書いてたもん。そうそう、なんかね、でもなんか本当に本当にね、あの自信のなくなるスピードは速いんだけど、けどなんかそれでも頑張ろうってなるのが気持ちいいというか楽しいというか、そう、なんかね、ゴゴリボの時とちょっと似てて、なんかみちゅにもみなみんはすごい頑張ってたよって、なんかすごい私の中でもっとできたんじゃないかとか、なんかすごいゴゴリボ初日メンバー選ばれなくてすごいなんか思ってたんだけど、そのずっと見てくれてたみちゅがなんか、いや、みなみんは頑張ってたよってすごい言ってくれて、でもそのゴゴリボの時って自信がないまま終わったんですよ、結局なんか終わる、半年で終わるとまあ思ってなかったっていうのもあるんだけど、その自信のないまま終わって、なんかゴゴリバでなくした自信を埋められることがなくゴゴリバで終わっちゃってっていう中だったんだけど、今キエコは自信なくすんだけど、その演出家の方とかになんか、私ぶっちゃけゴゴリバの時にどうですかって聞けたことってないんですよそう、なんかそういった行動が多分できてなくて、なんか褒められたとしてもなんかパパさらっと褒められるから、多分自分の中でそんなに響いてなくてっていうのがあったから、ちゃんと舞台ではあのめちゃくちゃほぼ毎日どうでしたかって今日も聞いたんだけど、聞いてて、昨日そのギリ時間ギリギリまで夜遅くまでやってたから、あのすぐ終わっちゃったから、なんか質問できなかったから、そのマネージャーさんになんかそのなんだろう、世間話っていうかマネージャーさんのその電話する予定があったから、その時に今日聞きたいことあったんですけど聞けなかったんですよねみたいなこと言ってたら、今日の稽古前にじゃあみなみちゃんそういえば丸丸さんから聞いてたけど何って言われて、そこでまた聞けてみたいな、なんかそういったことをできてるから、まあ、聞くんですけど、まあ、難しくてすごいなんかね、まだね、なんかまだその抜け切れとはないんだけど頑張ろうとは思ってるそう、でもなんかすごいマヒナとかもすごい親身になって いっぱいやろうって言ってくれるし、そうミチとかもいっぱい話聞いてくれるから助かってます助かってます。でもなんかもうなんか自分の情けなさっていうか、もうなんでこうなんだろうってのは毎日泣きたくなる、本当に泣けって言われたら今泣けるもんね絶対でもなんかそれもそれすらも充実してる期間だなって、勉強すごい今勉強してるみたいな、すごい今私えーみたいなっていう感じだから大丈夫、大丈夫なんだけど、けどなんかうーってなるからだけ結果論としてはそれもそらも充実してるっていう結果なんだけど、だからって言ってなんかそんなすんなりほんと受け入れなくて大丈夫みたいな感じなんだよそう
そうでもみちとはすごい悩みが本当に今似てるからいっぱい話してるんだけど、みちの方が多分早くそれを切り抜けそうだなってこの 2,3 日の稽古見と思ってて、置いてからのように頑張んなきゃなっていう声が低いなんか。でも本当にね楽しい、それは本当だから大丈夫。いやなんか本当に楽しくてやってる、だから楽しいことをやってるから、そう逆にそれが吸収できてるのが楽しいから大丈夫。そうそう、だからすごいおみちもすごいお姉に相談してくれるから、みんなも相談しやすくて。そうそう、ヘビロテセンター誰？待って何の話？ゴゴリバ？ゴゴリバヘビロテミューミューだっけ？ミューミューだった気がする。っていうね、っていう話をしたかった。おみち呼びしてるの、みちの呼び方なんて多分毎日変わる、毎回変わるよ私。おみつーっていう時もあるし、みちゅーちゅーっていう時もあるし、みちゅーって、みつきちゃんというかたまに、本当ごくたまに言う時もある。そう、本当に呼び方なんて私は一つに決めないから、あかりんとか本当にあかりんりんりんみたいな、りんちゃんみたいな、誰だよっていう、最終的に誰だよってなんか。誰だよってね、ピオちゃんもひなピオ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 みたいなミュウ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 ちゃん、そうかカドドガみたいなそうユミコだけユミコなんだけどねユミコはなユミちゃんってなんか違うじゃん。そうタキちゃんとかなんか昔言ってた気がするけど、最近はもうユミコかも。そうそうそう、福ちゃんにはならんね、ならんね、ならんねすごいならんかった。そう呼び方なんて本当に変わる。フーとかもヤブって言うし、そうなんかね、フーとかってフーヤブフーちゃんってなんか3つある。チーとかもチーちゃんチホチーみたいな、ヌーとかそういっぱいあるねいっぱいあるわそうね、音の響き呼びやすいので呼んでる。そうチホって言うからはチーとかヌーとかでもヌーで反応するチョがおもろいよ、みなみヌーで反応すんのみたいな自分の名前にヌーなんてないよみたいなそうなんかヌはなんかトロがいた時になんかチホンヌって呼んでて、なんかそっからなんか私以外のメンバーはヌって呼んでたんですけど、私呼んだことなくて、そう最近ヌって呼んだら反応されて本当に反応するんだと思ってそうチホンヌのヌ、そうそうそうめっちゃ笑ったんだよ。そうそう、だからあの子のもう一つの名前は多分ヌなんだよだからなんかあの稽古でフェイス、あのメールで送ったことあるから、その写真見たことあると分かるんで、ここにフェイスマウスガード、フェイスガードをここにつけてるんだけど、それぞれみんな名前書いてるのよ。でまあ うちには石田が2人いるから、絶対名前書くときに名前だけ書くか名字書いて石田みーとか書くみたいなするんだけど、ちーちゃん、ね、石田ヌって書いたんよ。だからねパッと見ねみーとヌが似すぎてで、もうチって書いてよみたいなそうもうね、たまにねあったって撮ったらぬじゃんこれってなるよそうそうぬじゃんこれってなるよそうみとぬが似てるんよそうそうそれをねずっと思ってたそうっていう話をしたかった。する予定はなかったんだけどえ今日さあのメールに書いたんだけど、今日ミュウミュウとピオと3人で帰り道が一緒だったから、3人でな肩なんか大きい歩道だったから、3人ミネが真ん中で、そうマイヘイバリットフレンドとか言って、ピオがマイアイラブユーフレンドとか言って、3人でケイケイケイ言いながらで、ミュウミュウがツッコミでやばみたいな、
何この集団やばみたいな、ミュウがツッコミになってて、なんかずっとなんかキャラキャラ笑ってたんですよ。そうで私がじゃあスーパー寄って帰るかバイバイって言ったら、じゃあ寄って帰るって言うから、なんかついてきてくれたから、じゃあミネが一つだけ何か買ってあげますって言ったんですよ。で最初お菓子って言った、お菓子なんか一個買ってあげるって言ったら、ママママってミュウが来て、何って言った、ママこれがいいって言って持ってきたのカキだったのよ。いいけどさみたいな、カキでいいのみたいな、そううわいいけどそれにするって言った、うん違うやめたって言うから、ミュウなりのボケだったんかなみたいな感じで、ピオちゃんもママママこれがいいみたいな感じで乗ってきて、ピオちゃんが選ぶのはなんかプリンとかそっち系だって、まあ、そういうの全然想像してたからいいんだけど、だピオがみんなみーちゃんこれがいいってなんか持ってきたのがプリンで、みーちゃんどうすんのって言ったら、ミュウだけなんか見てるとこが違くて、なんかずっとパンに塗るものを見てて、砂糖とかなんか砂糖とか置いてる棚見てて、何ってなってこれがいいって指したのがこれぐらいの瓶に入ってるメープルシロップで、いやいいけどみたいなさ、だからお菓子とか想像してたからさ、明日の朝パンに塗って食べるねって言われて、もういいけどってなって、ミオにこれぐらいの瓶に入ったでっかいメープルシロップ買ってあげたで明日会った時に食べたって聞くの絶対どっかの MC でこの話したるわって言って、絶対するからなって言っといて今言った。だからギルドバトル始まったって言ったね。私ギルドバトル始まるまでの終わる予定だったんだけど、あでね、そう私まだギルドに入ってないんだけど、なんか練習用のギルドには入ってて、でもなんかそこのギルドなんか練習用だからいまいちなんかあれだったね、あれだって、ギルドの練習もしたいからギルドに入りたいっていうことを多分誰かしらのメンバーも言ってたらしくて、そう今日ねなんかメンバー同士でギルドを作ろうってなっていう公式の連絡が来た作ろうってか、あの希望者だけ、そうなんか何日までに練習したいって方はあの希望者で言ってくれたら、その希望者の中でランダムにっていうか本当に誰と関係なくギルドに入れてやらせるっていうかなの見て、そうだから練習できます私も。そうそう、ギルドバトル忘れて今挑戦したら勝ってたそうだから私も練習ができるので、まだちょっと できるまでまだちょっとかかりそうなので、まあ何とも言えないんですけど、でギルドからの話に始まりまして、今日本当は今日やりたかった話、ギルドの名前を考えようの会。そうな、一人でなんか本当は送らなきゃいけなかったんですけど、マネージャーさんにそう班の人と考えたいから日にち伸びませんかって言ったら伸ばしてもらえてそう、ユミコはちゃっちゃと一般ギルドに入ってファンと戦ってたのはさすがだと思った、まあ、それをあのやっていいって判断した人とやっていいのかなって判断した人のさでそっちも正解こっちも正解だからどっちがいいとかなしにしませんかそう、言われてないこと書かれてないことしていいのかなって思った人と、でも練習しなきゃって、まあでもそのこれからやることだからダメなことではないってなって行動を移した人、どっちも正解ですよ。でギルドの名前を考えましょうそう考えましょうっていう、そう何がいいかなってそう何がいいかなっていう、何がいいかな、もうね、でも南のファンの方とか、まあぶっちゃけバトルに当たるのは STU48 のファンのメンバーのギルドだから何がいいんだろうっていうお手紙並みのなんかナイスなやつが欲しいよね私は。なんかコメント来ないなと思ったらなんかスライドしたらめっちゃあったわめっちゃあったわ。あ、さっきはひつなべ大さんありがとう、名前なんか覚えてた何文字やろ、わかんない、ギルド作ったことないか。なんかみちとこの前ご飯食べて、なんかあのルーキーのイベントじゃなくて、なんだっけ
ミッション、ルーキーミッションみたいなやつでギルドを作る、一般ギルドに、ギルドに入るってやつがあって、そう3つとこれやりたいんだけどやっていいのかなって話を昨日してて、そうだからちょうど今日その希望者でギルドを作るっていうのが来たから、そのミッション、ルーキーミッションも達成できるから、そうそう、よかったっていう文字数制限8か8か1,2,3,4 めっちゃ数えても8だよね。何しようかな。8か8か8か名前とかそっち系なんか入れたいよね。見つけた、見つけたが目に入るから、見つけたが目に入るから、見つけただってもう5文字使うから3個しかない。8、瀬戸ちゃん面白かった、ちょっとその話もしたいな今ちょっと私脱線したら一生脱線するから、ちょっと待って、ギルドの名前を考える。みーちゃん、みーちやん、5文字みーちゃんギルドしか出てこないわ。で8か、ちょうど。8って少ないね。みーちゃんギルド、みーひんギルド、みーひんの部屋、あ、みーちゃんの部屋ってよくない？徹子さんの部屋みたいなあ、で私の一人でやってるなんかスケジュールとか MC のトーク、 MC のネタに書こうとしてる一人のグループがあるんですけど、それが小部屋っていうんで、5文字でしょ、みーちゃん小部屋のが欲しいな。でもみーちゃん小部屋、みーひんの小部屋、みーひんの小部屋いいな大部屋や突っ込まれた突っ込まれた。大部屋ってなんかすごいお相撲さんみたいミヒのお家かわいい、ミヒのお家かわいいな。今日喉がいかれててさ、可愛い感じに、そうね、突撃部隊もいかついね漢字、そうか、漢字も、あ、そう、漢字か、なんかここに別にラジオを挟まなくてもいいかなっていう、なんか30文字とかあるなら毎週何時20連発部屋みたいななんか宣伝したいんだけど、8文字だと伝えたいことの説明が多分できないから、ここに別にラジオのあれは挟まなくていいかなっていう。そう、最近 STU ファンになったものです。え、何きっかけですか、気になるな負けたの、あらあらあら、え、瀬戸宗水曜夜なら20連発 Y ってなるじゃん、私の中で、私の中でね、もうどっちもどっちも聞いてってなるからってなると、その初めて当たった人からしたら、え、どこのラジオよみたいな、そう、なんか調べたら分かるけど、キスさんってことも言いたいしみたいなそうそうそう、なんかラジオは別に挟まなくていいかなっていうミヒンかわいい感想かな、今の普通のギルドの名前だとしたら自分で可愛いって言ってのやばなので本当にあのラジオはもう大丈夫です。何にしようかな。あ、スチューデンツがきっかけなの、私最近出てないなのに私に巡り巡ってくれてありがとう巡ってくれてありがとう。何にしようかな。チーム南小声なんかね、
そのさ、チームみなみの扱い方難しくない？この作った本人が言うのもなんだけど、ファンの人も多分思ってるはず別にそこまで信憑もしてなくて、そうけどなんかあんまりそのがっつりその私のファンの人はこれって決めるのもなんかあんまりなんか良くないのかなと思って、私もあんまり使わなくなっちゃって、ここぞとばかり使うかチームみなみ使うか、そう、なんか私がね、なんか本当に入った当初何も考えてなかった、マジ本当に何も無能だったから、無能って言っちゃった自分のことだからそう、私のファンの人はチームみなみみたいなこと373で言ってたんだけど、なんか後々からあかりんと話してて、あかりんがそういうことを決めるのってあんま良くないよみたいなことをすごい言われて、なんでって言ったら、その入りにくいみたいな、そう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 、なんか新しい人が入りにくいし、そのだからなんかショールームのアイコンとかも揃えない方がいいしみたいなことをすごい言って言われて、ほうってだって本当に私無能だったと思って、もっとちゃんと考えて発言すべきだったなと思って、そっからなんか私もあんまりそんな口にしなくなったんですよ。口にしないってそこまでなんか固くなりなんか避けてたわけじゃないけど、そうそう、なんか意図して言わなくなった、私のファンはこれだからみたいな、なんかその発表みたいなことはしなくなったんですけど、そうそうそう、でもまあギルドの名前として復活別に消えてたわけじゃないけど、だからファンの人とかもなんか何かしらのとこにチームみなみ入れてくれるのよ、なんかそうそう、だからすごいなんかそれもすごい嬉しいのよ、もちろん。そうなんかさ、チーム373にした場合さ、なんかパッと見名前が分かるのがいいってっていうコメントもあったんだけど、チーム373でパッと見名前分かる？みなみで チーム MNM、 なんか個人的にチームは英語がいいんですよね、小文字なんかカタカナでなんかちょっとダサめじゃないSTU の人ならわかるかな。え、これってさ、どこに向けてやればいいのかめっちゃわかんないんだよね。なんか STU の人にわかるなら STU の人と当たるからっていう考えもあれば、でもドライグさんっていうめちゃくちゃそうユーザーが多い人たちの中で戦うから、でもその他の人にもわかる名前にした方がいいのかなみたいな、でも結局当たるのはSTU のメンバーが入ってるギルドだからみたいな、なんかもなんか目指す場所が難しい難しい、そう難しくない？8文字だしね、30文字欲しいなそうなのよ、タイミングってそうなのよ、そうなのよ、そうなのよ、どのコメントに対して言ってるのと思うでしょ今そうなのよそう、タイミング的にギルド名が出てくるのはミナミを知ってる前提以降なんですよね、そうそうそう、え、だから必ずなんか対戦するのは STU のメンバーギルドだけなんだ、必ずファンの対戦ならファンの人が分かる、必ずっていうやり方だから、そうなんだよ、そうじゃないのそういう戦いでしょ、だから1日3回メンバーと当たるって私は捉えてるよって講習でも言ってた気がするんだよね、そう、他のメンバーも気になるなココアのやつはもう書いてたからギルド名、そうそう、ココアはなんとかみたいな感じだった、あごめんごめんよ
だって STU48 石田みなみでも8文字って終わるもんね。で個人的になんか STU って略すのめっちゃあんま好きくないんですよ。なんでだろう、なんでって言ったらね答えられないんだけど、私多分ね何かしらのメールとかに至っても全部ちゃんと48まで書いてる気がする。そう、わかる？なんかなんでだろう、なんかね、なんでって言われたらわかんないよ。わかんないよ。8文字な、8文字がねネックだな、8文字がネックだな。ドレーグさんの数字の桁多くて数えるの大変と思います。それな。で今ね7億いった。1億とかはもうなんかもう簡単なんだよね。今レベル上げるのに必死だよ。なんか100レベル100じゃないとモンスターが進化できないんだよ。進化だっけな、そうできないから早くレベル上げてこの子を進化させたいっていう。そう、あーね、ドライグのみーちゃんの髪型かわいい。お団子、お団子垂れ目のピンクの目っていう。そう別に全然私っぽくないからね、かわいいの選んだだけだから。このミルクティー色の髪型かわいいなみたいな、でその髪型にしたら垂れ目がいいなみたいな。で目の色はなんかグレーかピンクですごい迷ってピンクにしようって。自分で作ったギルド名みーちゃんを甘やかしたりした。あそこ8文字か。今、まあ、チームみなみ候補ね。私最近メモ帳なくしたんだよな、書くものが一個もなかった。まあチームみなみは忘れることはない。寒い。無課金だと35億ぐらい。すごいね、そこまでいったの。7億とかも本当にアリンコレベル。私もしかして頑張るね。思った。みーちゃんの好きな細身にしておいた。イベントクエストの星やってるやってる、教えてくれた、それファンの人が。そうなんかそれやればレベル50ぐらいまでは簡単に上がるよって教えてもらったから、そうやってるけど、あれってなんか2個しか出てこないじゃん。2個のバナーにその何個かあるじゃん。それ同じやつ何回もやるってことやってんだけどさ、そう超上級みたいなやつスタミナ30使うからさ、合ってんのかなこの方法っていう。あ繰り返しやるでいいんだわって合ってた。エッグジャムうまく使えば、どうやって、レベルでしょ。7億とかみんな、私アリンコだったね。もうなんか大口戦う、大口っていうか私7億だよなんて言わなきゃよかった、隠しときゃよかった。恥ずかしくなってきちゃった、なんか。今日この同じ感覚2回目。なんかね今日そのお姉ちゃんから誕生日プレゼントでもらったシャネルのアイシャドウを使ったんですよ。で私からしたらお姉ちゃんとかそのプレゼントでもらわないとそういうお互いの手に持てないから、もう今日シャネルのアイシャドウ使うみたいな、なんかそのテンションになってメイクさんになんかうち自慢をしたりとかじゃなくて、見てください、お姉ちゃんが買ってくれたんですよシャネルのアイシャドウって言って、私の想像してた反応みたいな、シャネルみたいな反応を想像してたんだけど、あのよなんて大人、世のメイクさんとかの大人からしたら、うん、持ってるのが普通みたいな、あーそれ可愛いよねって言われて恥ずかしいってなった。だからこの感覚2回目そう普通みたい。そう誰もね今んとこね言った人みんなうーって感じだってそうあそっかっていうそっかそっかってなった。そうみなみの部屋って今パッと出てきた。なんかあの名前を全部入れてほしいっていう人も今いたのもすごいね気持ちわかるので。あ
エッグジャムを切除で変えてて素材に変えてくれる露店がある。私なんかエッグジャムをめっちゃ増やしてくれるおばあさんのとこは行ったよ。壺に入れて増やしてくれるやつ。レジェンド確定チケットみたいなのもらえた？稽古前の話なんだよね。ドラッグ触ったんかもらえたっけな。あ、それおじいさんもいるの。嘘なんかすごいハロウィンチケットはめちゃくちゃもらえるんですけど、あれどこで使うんですか？なんかね、チケットねある場所行ったもんね。ハロウィンチケットなくて、なんか専用のバナーがあるのかなって。あ、お知らせからなんだ。あ、そっからなんだ。そこは盲点だった。お知らせね。なるほど、お知らせからなんだ。で、お知らせからハロウィンのバナーね。オッケーオッケー。あ、それ僕も謎に思ってた。なんか今私と同じ考えの人が全員救われた。ありがとう、この時間ありがとう皆さん。何、お知らせ頻繁に見よう。お知らせ幼い、お知らせをそんな幼いんよね。はあ、最新のお知らせはマイページお知らせ、最新のお知らせ、ドライグハロウィンキャンペーン。そこに行ったらチケットが使えるのね。いや、めっちゃもらってんのにさ、あのチケットどこに行ったんだろうってずっと思ってたの。みちに教えてあげよう。そう、みちに聞かれたよ、これどこにあるのって。わかんないって言ってた。まずその疑問も持ってなかったって。そういえばどこ行ったんだろうってなって、そのみちに教えてあげよう。私が教える。みちこの後配信したらもう今見てるみちファンが言うな絶対。負けちゃう。お知らせは盲点だったな。盲点だ、これは盲点だ。おじいさんいるのは知らんかったマジで。本当におばあさんはめっちゃ愛用してたけど閉店されたんよね。なんかもう閉店ですって。へって、閉店されたなと思って。なるほどね。あ、いろんなとこで交換しないといけないから、まあ、もうみんなあれだね、バナーの森に、バナーの迷宮だね。閉店したってことは相当下手でしょ。ああもうガチ引きまくりや。引きまくって合成して覚醒させてんねん、強化させてんねん今。なんかSTU のやつが始まったらなんかエッグジェムじゃなくてマリンジェムになるから、エッグジェムなんか意味ないのかなと思って使いまくってるけど、いるのかな。やばい、それならそれならやばい。でもやばいと思って一回使うのやめたから今た、まあ、今溜まってるんだけど。交換になるんやない、やばい。使いまくってる。聞こうこれ明日聞いてみる。だってマリンジェムとエッグジェムって違うじゃん。マリンジェムはイベント専用だから、エッグジェムだから、今強化させたいからガチャとかを今エッグジェムで使うのは正解じゃない。ダメなの、イベント期間じゃないとダメなの、マリンジェム。え、なんかさ、あの七並べがさ、すごいなんかコインもらってたりとかさ、ハートもらってたりとかするからさ、なんかドライグさんもなんかもらってるんでしょってなんか言われるんだけど、もらってないからね。もうドライグさんに関してはみんな平等だからね、本当に。そう、なんか私がツイッターのなんかスクショを多分隠してたから意味ないんだけどね、全然あれ隠してる、隠してたというかちょうどよく切り取っただけだから。今エッグジェム使うの、オッケーオッケーオッケー、了解なり。
そうそう、初めて1週間はお得なのよ、安いのよね。だからそれまで、まあなんか使いすぎないようにしよう。そうだから本当にみんな平等だから、しゃっくりでも出た。みんな平等だから。あ、マリンジムはランキングチケットに交換できて、それは集めた強い。なるほどね。あ、違う違う、エクジム全然別物やん。そう、なんかメンバーのは最初から強いんじゃないのとか、メンバーはエクジムいっぱいもらってるんでしょ。強くないし、もらってないし、みんな1から頑張ってますっていう感じ。本当にクエストも1から全部ちゃんとやってるから、みんなと同じ平等で頑張ってるから、そんなメンバー特権使ってないから。そう、その決めつけをね、多分誰もそんなこと言ってないのに、なんか勝手に決めつけられちゃって、いや頑張ってるのに、その頑張りをそんななしにしないでやってるもんみたいな。そう、どうせそれ全部やってからもらったんでしょみたいな、やったもんっていう。そう、私の努力をゼロにしないでっていう。そう、え、まあまあ強くいるの教えてもらおう。それにしてはみんなめっちゃ高く感じるの。え、私7億とか本当にやばいのこれ。みんな持ってたからやば。やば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 。頑張らなきゃ。でも上げ方が本当にレベル100にして進化させる方法しかもう分かってないよ。なんかね、ゲームをね、七並べとか大富豪とかそういうことしかしてなかったから、そういうゲームしたことなくて。え、マイキューすごいの教えてもらおうか。アンナちゃん28億、マジ？アンちゃん、え、ソラハ今日会ったのに。ソラハ確かにうまそう。みーちゃん最初の天地覚醒で星9の星引いた？なんかリセマルしなよってすごい言われたんだけど、メンバーはなんか何時から何時までにアカウント取得しなきゃいけないっていうルールがあって、そうリセマルをして、そのうわ時間ギリギリだって最後にやったやつが悪かった場合怖いやん。そう、星級ドラゴン5体揃えて最後まで進化させてレベルマックス。まあ全然わかんない、ちょっとレジェンダリーチケットで星級の、私星級のドラゴンって何、私の持ってるドラゴンって星級じゃないの？めっちゃ育ててるのに、なんかオルバみたいな名前のやつ可愛がってるのに、もしかして全然しょうもないちゃった。お口が悪い。全然あまりないやつなのかな。オメガじゃないよ、オルバみたいなやつ。根本的に間違えてるのかと。え、そんななんか、え、私は、え、何、本、え、なんかそれにしたメンバー強いなっていう人がいたけど、みーちゃんのデッキに天地覚醒で弾けるやつが入ってなかった。あ、なんかあれでしょ、なんとかチケットが出るまで無料で弾けますみたいなやつでしょ。全然出ないんだけど。え、そういうことじゃない、天地覚醒ガチャがありすぎてね、しかも名前がみんな似ててね。はレジェンド1体持ってるんだ私、しかも。違うんかい。違うんかい。あ、でもあるっていう人と分かるっていう人。なんかそのチケットを私はまだ入手ができてないんです。出ないんだもん。ちょっといつこの配信があったら今日の分やらなきゃ。そう、だからそのチケットが星9を多分必ずもらえるチケットなんでしょ、多分レジェンドチケット。はいはい、多分それが本当に毎回なんかね、無料なんだけど、チケット出るまで無料ってなってるんだけど、なんかそれ出すまでになんか違うパラメータを使うのよ。だからここがゼロになったらなんか復活は何時間後です、うーっていう。
うーってなるの。そう、最初に星9もらえるチケットはそれとは別に1枚もらってるはず。ってことは私もしかしたら星9と分かってなくてその子を使ってない可能性がある。ちょっと待って、こっちでログインしてみんなにちょっと私のドラマ見したいな。ログインできるかな。こっちでログインしたらこっち消えるとかない？その説があるぞ。もしかして星9のドラゴンと気づかず使ってない説がある。交換してないだけ。あ、だから交換所に行けばいいのかっていう話をさっきしたんだね。そう、そう、交換所に行かなきゃ交換できないんじゃないの？それは、それは、え、あ、うん、交換所に多分私行ったことがないんだよ。だから交換まずしてないかも。レア順にしてるよ。レア順ってさ、私小順高順がマジで分かんないんだけど、登るに小順と降りるに高順ってさ、レア度のやつにして高順にしてたら一番上が強いやつ降りていくってこと？うん、どっちかどっちだよってなるんだよ。教えて、お願い、教えて、教えてくれ。あ、高順にしとくと上が強い。あ、逆にしてた、小順にして上に取ってた。アホがいた、ここにアホがいます。高順にして一番上が強いやつね。いやー、もうアホがいたわマジで。小順にして一番上使ってたよ。アホがいました、ごめんなさい。ごめんなさい、うん、まだイベント前。いや、上からね、高順でええからね。おいけ、覚えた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 。うち結構前からやってるから総合力59を超えてるよ。なんかそれ送ってくれてたよね、見たよ、ありがとう。早く今ね、ドライグがね、こっちの聞いてたけど今ドライグが開きたくてしゃあねえわ。じゃあこっちでちょっと移行できる。七並べと同じ節度、節度ってなんだ、七並べと、七並べと同じ感じだったらこっちログインして、こっちログイン移行できるよね。こっちにちょっと移行し直そうってなったら、稽古とか行ってる時に休憩時間でできないんだよね。七並びは1日1回だけど、ドライグはそんなのない。とりあえずこっちのドライグ取ろう。今日バリうるさいな私なんか。プレイストアに行きまして、ドラゴンエッグ。とりあえず今私がすることは、あのお知らせから受け取り場所、交換所に行くっていうミッション。あ、同時に起動しなければ。なるほど、じゃあいけそうだ。パスワードと ID を持ち歩いて。あ、交換所に行って強化イベントガチャ。待って、交換所に行って強化イベントガチャ、交換所に行って強化イベント、 OK。 交換所に行って強化イベントガチャ、お、覚えた。交換所に行って、交換所に行って強化イベント、うちわ抜けで引いて、星9引いて、あのこレア度の高順で一番上、オッケー。でメモを最近どっかに忘れたの私、あのいっぱい書いてたメモ。交換所お知らせにあるって聞いた、今、今交換所お知らせにあるって知った。後でイライラスベートいきます、ハッシュタグお手紙で。あの、こう、こう、こうしたら、あの、私、ナノフクって、ほんと、アリンコだから、今。あの、こう、こう、こうしたら、また上がるよ、とか。みーちゃんの、みーちゃんのやつに、だから明日、はいはい、私、わかった。明日、メールで、私の持ってるモンスターっていうのを一覧に、あの、スクショして送るから、みーちゃん、これ使ってないじゃん。これが一番強いんだよっていうのを教えてください。今、多分、強、なんか、強くないやつを、強化させて一番パーセント強くさせてるだけで、強く見えてるだけで、もしかしたらこの子の方が素材はいいのに強化してないからレベルがこの子より低くて使ってないって可能性があるので、あの明日、あの削除してメール送るので教えてください。小順だったから、そう、とりあえずドラゴン入れとけばいいかなっていうアホみたいな、アホの考えで、ドラゴン入れてたら強いでしょうと思って、ナナークやった、ナナークと思ったらみんな全然違った。アホでした。
アホでしたドラゴン入れときゃ強いと思うやん。見た目ドラゴン一番強いやん。いっぱいドラゴン、私ドラゴンいっぱい揃えたのに羽広げたらね、ここがね、なんか夜空みたいなドラゴンがかっこいいと思って一にいいでしょとか言ったんだけど、強くない可能性があるそのドラゴンとりあえず明日送ります。明日あの武器も、あの持ってるやつ全部ぐらいも分かんない。え、見た目強そうな弱いわドラゴンいっぱいいる。絶対そうじゃんうえー、でもまだ始めてみっか、まだ大丈夫。道15億だった。え、待って、一緒にご飯食べた時私の方が持ってたのに、なんでみんなそのコツをつかむのがうまいの。向いてないのかな、こういうゲーム。だからこそ私はみんなに耐える、頑張ろうねだって私は一人だったらもうダメだってな、一人じゃない、そう私は一人じゃないえ、私みちとご飯食べた時みち1億だったんだけど、なんでどうなってんの、なんでみちが当ててるドラゴン、あ、交換所行ったのかな。じゃあ私も今から交換所行ったら20何本行くかも、しゃえー、進化させてるはずの、じゃ進化をさせようと思ったらなんかレベル100が必要ってなるのよ。今レベル30何本だから、え、やばいじゃんってなって、今レベル上げ、え、それ以外の方法があるのね、あらららら早くドライブ開きたいちょっと今開けないID 全部こっちだったの忘れてた。とりあえず交換所に行ってドライブを、じゃ交換所に行って、今私があのデッキに入れてるモンスターは全部レベル100まで生かしたのよ。そうギリギリまで強くしたんだけど、多分モンスター自体が多分強くない少女のせいもう進化の時言われるレベルは自分じゃなくてドラゴンのレベル、嘘でしょ、え、嘘、私未知の当てたやつリセマルランキング SS、 あ、いいな、ちょっと私運持ってないから、みんなお願い、みんちゃんに今から私多分あの本当にみんなの言ってることと私の言ってることが相違なかったら交換所に行ったらガチャが引けるんですよ。パワーを、私本当に運がないんですよ、本当に。今までの22年間の生活で当たるなと思った時に当たって、当たってと思った時外れる、そんな人生なんです。ください、送って受け取るから送ってくれ交換所でもらえるやつは自分で選ぶ、え、選べないよ私、見た目でわかん、そこに SS はいない、どこにいるの、なんでみちは SS を持っているの、天地覚醒ガチャから SS、あ、年来たねドッジボール並みに、ドッジボールこう男子みたいな、だこれ女子か分かんないこれがまあなんかあのイベント期間が始まってたら、多分この私だったらみんなに多分怒りマークを多分つけちゃうんですけど、まあ、私自体のイベントはまだ始まらないので、そこまでに何とかしたり話だから、焦るな焦ったらいいことないぞ実はもう持ってるかもよ、その説もあるから明日メールで送りますそう、まだそう、まだね、そうそう、だけどこのレベルでも許されるのは今なんですよ。そうそう、もうちょっと経っちゃうとまだ理解しないのってなっちゃうからウィーン何種類から選ぶ感じになるのは、何種類は全部同じレベルなんですか？
そっからいいやつってどうやってわかるの？枠？なんか黒枠みたいな。そうね、今はレジェンド出るまで引けまくれるガチャ、本当に本当にそうする。そのガチャで私まだチケット出てないから、それは確定してる事実今のとこ。本当にみんながいてよかった、一人じゃなくてよかった、一人だと思ってたマジでよかった、ありがとうみんな。みんなの存在が私のあの元気玉。回復あるからゾディアックでいいんじゃない？私ゾディアック持ってるよ。え？デッキに入れてないけど、え？ゾディアック持ってる気がする。ね、ポケモンみたいなやつでしょ？え？持ってるよゾディアック。あ、ゾディアックにもいろんな種類がいる。そうだよね。そんな簡単な話じゃないよね。それはきっと弱いゾディアック。悲しいな。そんな、同じゾディアックじゃそんなこと言わないであげて。そのゲームは面白い。始めてみようかな。うん、あ、お友達なの。私は、なんかファンの人とこうやって、なんか意見交換ってほぼ教えてもらってるんですけど、それができるのも楽しいから、楽しんでるよ。同じやつでも強いとこある。ゾディアが兄弟たくさんいるの？一人っ子じゃないんだ、そっか。じゃあ私は交換所でどれを選べばいいんだ。ゾディアクって言ったね今。そうだよね、言ってたね。私が勘違いしたのね。難しいね。STU 人生さ、ずっと一人でやってこれてるなんて思ったことは一切もないけどさ、今まさに痛感するよね、一人じゃないって。友達コメント読めれたらね、噛んだわ。ドライブ始めることになりました。え、道友ですか？道友ってなんかすごい、な、道の始めるの。え、あのさ、なんかソートみたいなのやったらさ、どれがレジェンドドラゴンで、どれがなんとかドラゴンで、どれが回復とか出るじゃん。あれって全部バランスよく入れなきゃダメなの？回復なんて一切入れてないんだけど。強そうなのいなかったか、ドラゴンいなかったから。私の基準ドラゴンかどうかだったから。クロアクが9星で紫が8星。オッケー、覚えとく。回復なんて一切入れてない。蘇生使えるやつは入れた方がいい。ドライブ蘇生。違うね、本当にみんな私が何もしてないと思うでしょ。攻略サイトちゃんと見てるんだよ。でも分かんないんだよ。ドライブ蘇生、ドライブ蘇生。ちゃんと見てるの、ブックマークしてちゃんと入れてるの。ドライブ蘇生って今調べてるから待って。蘇生モンスター。え、みーちゃん今回復できるの2つ入れてるよ。嘘、私の子供でどの子が回復なの？回復の欄にいなかったよ、全部モンスターから取ったもん。あはちょっと本当にあの本当にさ、最近やったさ、なんか謎解きゲームがあるんだけどさ、ああいう感じでさ、ドライブ教え会みたいな開いてくんないかな、 STU さん。あの文字とさ声じゃちょっと限度があるやん。これやってやって、やって間違った、これどうしたらいいって言えばさ、ここの会話でできるじゃん。ドライブ推しメンに教えようの会しませんか。しませんか。バトルサポーターの枠、なんかバトルサポーターのやつ押しても私一人も出てこなかったんだけど、え、違う？そう、画面見ながら教えてほしい。しよう、お願い、お願い。あ、まだゲットできてない。あ、それも可能性がある。なんかさ、
あの装備のとこにさドラゴンみたいなやついるんだけど、あの子何なんかわかんないから強化しといたけどなんかね装備なのに、ね、なんかドラゴンいるのよ。だからなんかね装備入れるとこになんかペットみたいなやつがあったか押してもその子出てこないのよ。あなた何っていうそう、パシ切る、パシ切る。ペットって押しても出てこない。なんかすごいみんな同じ星になってるわ。パッシュ切る、何が入ってるんだこの星の。え、本当に教えようの返してほしい。魔法だから覚える魔法だから。だからあの皆さんハッシュタグお手紙に載せるとき本当に申し訳ないんですけど、こんなこと言うの忍びないんですけど、あなたの星名アホなんですよ。だからね画像って文章で説明されても分かんない時が時たまあるので、あの画面録画とかしていただけると嬉しいな、なんてなんてあなたのおしめはね、ゲームに関してはアホなんです。ゲームに関してはって言ったらなんかすごいプライド高いやつみたいになってるけど今だからあの私のファンの方でわかんないけどみーちゃんのためにやりたいのにわかんないって方はあのハッシュタグお手紙見たらあの先駆者たちが載せてくれる気がします。なのではいハッシュタグお手紙、ハッシュタグお手紙、ハッシュタグ私のファンの方と私だけのやつだから私はこそこそことやるみんな別に理解してんのかとりあえずペットは卵から返さないといけん。エッグも、え、エッグ、卵、ガチャで出てくる卵しか私は。でもなんかポジティブに言ったら理解できてないっていうかやってないことが多いから、なんかもっとレベルが上がる可能性が見えてきた。なんか全てをやった上で7億だったらもう終わりじゃん、当たるけど何もやってないね私何もやってないから上がるじゃんってなってるから大丈夫伸びしろですね。そのうち装備にも卵やることが多くすぎるねな。でもそれを一個一個やることやってってババンって上がったら多分耐え難い達成感になるのでしょう。あ、なんかあれだよね、装備ってさ金庫みたいなのあるよね。あそこ行ってないわ。あそこ行ったら私初期の初日の1回しか見てないから、なんか魔法の宝箱みたいなあれ 見ようかな。なんか入ってるのかな、魔法の倉庫。そう、あれ1回も見てないから私、見なきゃ見てないわそういえば。うんなんかあの装備で出てくるやつしか何もしてないけど、そうだ魔法の倉庫っていうものがあったの今思い出した。そうだそう、伸びしろですね。何それ、なんかあるんですよ、なんかドラえもんで言ったら4次元ポケットみたいなそうめっちゃわかりやすくない、4次元ポケットって、うん、とりあえず20分になったら私あのドライブ開かないといけないので20分になったら大丈夫でおりますねドラえもんって言われても、でもそういうことなんだよそこに装備のとこにないやつももしかしたらドラえもんのポケットじゃないわ、魔法のとこにあるかもしれない説があるからね。使える装備がなかったら使えない、かまったらウィンクあ、ご飯食べてないやつ、えば今日食べなきゃ。でもね、あの今すごい詳しい方は先駆者なんですよ、私たちを引っ張る引っ張る。そうだから逆に今何も知らないから自分を今フォローしてるよ、自分で自分をフォローしてるけど何も知らないからといって
ダメじゃないんですよ。先駆者から教えてもらって一緒に肩を組めて並べていけばいいんです。だから私と同じ状況の人、焦らないでハッシュタグお手紙を見ましょう。そう、まだね、今日配信で言ったから、そのすぐ今会社終わってみたら別にないかもしれないけど、あ、そういえばってなってみたら、多分画面録画とかでね、やってくれてる方がいると。そう、何事もね、最初はゼロからスタートするんですよ。最終的に100、そして100を超えていけばいいんですよ。メラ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 。うん、自分をフォローするのに必死だよ。なんかさっきさ、そう、読もうと思ってタイミングあれで読めなかったんだけどさ、声低くなったっていうコメントがあったんだけどさ、確かに今自分の思ったわ、低いなって。でもそれはいっぱい今日喋ったっていうか稽古とかあったりとかもあるから、今後私の声の調子がいい日は多分ね、お休みの日しかないと思うよ。今日咳止まらんしね、なんか喉いかれてて。あ、え、ごめんね、めっちゃ話書いていい？ストゥーシーのロンティーでめっちゃ思い出したんだけどさ、もらったんです。もらった、頼んだんです。私の分取ってください。そう、ストゥーシーから行くのはすごい申し訳ないけど、これは、え、私 M サイズって言ったのに L なんだけど、なんで私 M って言ったのに、マネージャーさんにクレーム入れよう。私 M って言ったのに、これでかいよ、これでかいよ、めっちゃでかい。違う、これなんか、M って言ったのに。ということで M サイズもう一回笑います。でもこんな感じ。そう、なんかね、スカートにインしていきたいなってお話し会の時とか思うから、あまりにもデカデカすぎたら、ブカブカすぎたらスカートに多分切れちゃうよね、ここ。でもったいないじゃん。そう、お父さんにあげる説、説じゃない、なんで説好きなんよ最近。そう、インして焼きたいから、この大きさだとインしたらもう多分ここで切れちゃうよ。かわいい、普段使い、何それ、美味しいのっていう T シャツ。そんな言葉みないの辞書にありません、普段使いっていう裏テーマ。かわいいね、白ごまちゃんがいいですね。これ絶賛のスクショタイムじゃない。私の手の位置めっちゃおかしいけど、かわいい、嬉しい、嬉しい。初めて自分で作った生誕ティー、めっちゃいるじゃんこれ、でかいわ。ちょっとこれは配信終わってドライブやってご飯食べて、あ、でもあんまり遅すぎたマネージャーさんがいそうだから連絡しよう。やっぱりみーちゃんセンスよき、そんなこと言ってくれるの私の母の人だけだよ。なんかもう一番最初にね、センスがないと思われてしまったらね、勉強してセンスが良くなってもね、永遠にセンスがないやつでもうねなるのよ。何の話と思う、わかんない。本当に永遠なんか、そう、インスタもね最初めちゃくちゃ私レッテル下手くそだったんよ。今は色味とかもちゃんと揃えてやってるのに、未だになんかいじられるから、なんか私服もダサいって言われるし、でもまあ昔はまあダサかったんだよね、うん、なんかそれは昔からいたファンの人が、あの時はねわらわらみたいな、すごいなんか、え、普通に言うやんみたいな時もあったから、そうそう、でもちゃんとね勉強したんよ、その後に。そう、勉強してインスタも調べたし、雑誌も読んで見て、私なりに頑張ってるのに、その時ついたレッテルは永遠離れなくて、永遠にいじられるから、もうやだ。もう疲れた。
そう頑張ってるのに。だから最初の印象って大事なんだなって、それを打破するにはよっぽど何かを起こさないとダメなんだなって。お腹鳴った友達がめっちゃ笑ってる一緒にいるんだそうだからなんかチャートリのイモースでなんか写真を撮って誰が一番いいのをもらえるかみたいな企画があって、あれ私はなんかチャートリのチャーミングトリップを意識した写真でやったのに、なんかすごいボロクソボロクソ言われて、結局私いいね最下位で、なんかもうあの時はもう本当に全てがもう嫌になった日でしたねそう、なんかねあの写真もね、他のメンバーはなんか自分と風景って感じで、私だけメンバーの背景みたいな感じで、でもなんかそれをしちゃうとなんか違うじゃんってなったのそう、もうそんなもう人気投票やんってなって、最下位ですよ私でもね何が嬉しかったって、あの時期にねなんか のあれなの、ファンの人、私のファンじゃない人がなんか自分カメラ部なんですけどめちゃくちゃいい写真ですっていうなんかみーちゃん推しじゃなくてみたいな、でもちゃんとなんか自分写真部か、写真部だからちゃんといい写真を選ぼうと思って推しとか関係なく選んだら、みーちゃん写真部の自分から見てもめちゃくちゃいい写真ですっていうなんかコメントいただけて、ありがとうみたいなそれに救われたあの日。なんかあのね、なんかああいうレトロなっていうか、みんなのさ後ろ姿とさその美観地区のさそれが合ってていいなって思ったの。そうけどなんかイモースってさなんかなんだろう、けなし合いじゃないけどさ、なんかイモースさんってなんかバチバチして戦ってほしいって感じだから、なんかその写真をやる時もなんかそう、なんか誰かえっと思う写真ないのみたいなこと言ったら、みんなが一斉に南の写真はないよねって言っていいねうんっていううんっていうみんなもうんってなって、そうなんでっつってたけどそうそう、だからそのね時のね放送はね未だに見れてないんだなでもね、なんかその時はすごいなんかもう見たいってなったか見れなかったけど、今ねあの私がこうやって話をしてるっていうことイコールもう気にしてないんですよ全然ネタにできるから。そうだから今は見れるけどその時は見れなくて、あの後実は泣いたんだピオちゃんに、ピオちゃんってもういい、もうやだってピオちゃんがうんそう、そんなこともありました。2年前1年前そんな男子ですねめっちゃ孫だったわテンションの子ですよそうよ、いちご狩りのところなんかね、私が何かをしたら誰も乗らんのよ、もう人望の差かと思って、頑張るわ、もう頑張る、それは私のせいだ、責任だそうでもまあそう、私なんかそう、あの頃はちょっとそういうノリあったよね。そうなのよ、そうなのよ、それに悩んだ時期もあったよねっていう話をしてたよね多分配信でそう、えマジ本当に本当に私今絶対 MC 出ねえと思ってたもんなんか私をいじってたらいいみたいな風潮があって、そうで、まあ、最初はそれで笑いになってたから、まあ、私も良かったんですけど、だんだんなんかあれこうんっていう時があって、すごい嫌になっちゃった時にもう私は下番とですね、陸上界で私はもう MC 出ませんと思ってでもね、そういう時にあーちゃんの MC がすごい好きで、もうね抜群なんです、いじりとそこの塩梅が分かってて、
すごい好きだってすごい救われてたなっていう。そう、今だから言える話を言ったんだけど、意外にみんな同感してくれて嬉しいな。でもあれよ、あの時はみんながみんな必死で誰も悪くないよ。そうなの、私もそれでいいと甘んじてた、それでいいと甘んじてた姿勢もあったから、自分から突っ込みに行くとかもしなかったから、そういったことになる。あれは、ね、誰も悪くないんよ。そうだから今言えるよね。あれは私も悪かった、もっと自分がガンガン行けば、私みなみはそういう面もあるのねってなって、そういう対象っていうか、なんかもっとバラせたんよ、その自然っていうか。それはそれがみんなまだね、初めてとか手探り必死だったけうえ方言出た、なんかだったから、そう誰も悪くないよ。でみんなそれをね踏まえて今の MC とかなって、みんなも今ツッコミもやってるし、やってるっていうか、なんかこれツッコもうと思う時もあるし、そうけどなんかボケたもツッコんでくれたりとか、なんかねいい感じになって、も何事は必要な時ではあるんよねけどまああの時は、あの時ね何が悲しかったってねなんかねあれよ、本当に一回ね、私ねマジね本当に殴られていいレベルで一回ボイコットしたんですよ。ボイコットって言ったらそこまでじゃないけど、 MC でなんか丸抜クイズみたいなおってやるみたいになって、それぞれみんな丸と罰を作って、なんか問題出して、なんかメンバーが移動するみたいなやつがあって、もうその時多分私の中でピークだったんですよ。もう無理だと思って、だからその時に石田みなみは実はなんかいじられるのがめちゃくちゃ嫌だみたいなこと言ったんですよ。だからもうね場もしらけてしらけてあーちゃんがそこうまく、いやなんか誰それ誰も興味ないからみたいなことを言って救ってくれたの、逆に。そうでもね、ほんとファンの人もしらけてね、その後ね実はエゴサしたらね、私ボロクソ書かれててね、みーちゃんのなんかみーちゃんの今日のやつはないわみたいな。そうあれ藤原が、アフジャラーザちゃんがいなかった成り立ってなかったでしょみたいなそうだからもう唯一出した SOS がそうなったから、もう一生出さんと思ってたら、なんか今なんか全然のびのびやってるよそう今日ねなんか久々に配信できたから超楽しい。めっちゃ話したいこといっぱいあったみたい。そう今もあんまり変わってないような、これは私泣いていいよね絶対、これ泣かせに来てるよね私のこと、ひどいよね、泣くよ、泣くかんね、泣くかんねえ好きでいてくれる人はいますよきっと。でもあれよ、えさすがに自分で言うものなんだけど、今と昔はそりゃ違うよそう今と変わらないようなコメントは当事者の私からしたら全然違うから、それは否定したい全然違うと思う。声の大きさこそ違うし、違うことなんて自分の物差しで測るものだから、それ人からしたらそれ同じだってなるかもしんないけど、全然違うからマジで私本当にその時期MC で影消してたから、本当にずっとこうだったそんな私が今チャートルで振り返りショータイムとかやってんだよそれはでも人が違うよ、もうこれとこれだよそう、そう嫌だな嫌だにゃん嫌だにゃんとか言って、生誕祭だから何でもいいと思うなよみたいなことをちいちゃんに言われて、すいませんって なんかそのなんかいいやり取りもね、台本なしであのやり取りができたのはちいちゃんありがとうって感じなんだけどそう、そこは否定をしたい。それはまあなんかさすがになんかもうどのテレビに出てもなんか活躍できますってぐらい、それはさすがにまだ詰めてないし頑張らなきゃいけないところではあるんですけど、その時がゼロだとしたら
50ぐらいは今頑張って、そう平均になれるようには頑張ってるので、そうそう、それはさすがに違うと言いたいな。でもまあそういう意見があるってことはまだあの頑張りどころっていう、伸びしろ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 全て伸びしろでも時間めっちゃ過ぎてた、20分だったんだけどな。じゃあ30分にするね。ね、根本的な下、あのギルドの名前をチームイナメでいいかなと思ってるはいるんだけど、まだちょっと、あの提出するまで時間あるので、あの他のメンバーの意見どうするのって聞いてみる。今んとこチーム373をギルド名の第一候補に入れますね。成長はすごくしたけど変わらず可愛いってことが言いたかったのでは。あら、そうだったな、早とちりしちゃった、ごめんね嬉しい。私本当なんか強くなったよね、今コメント見て思ったけど、え本当にね、マジ昔だったらずっともうマジなんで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 だったよ多分うん、なんで今日の今日にゃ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 ん。でもほんと初期はもう毎日配信で泣いてたんじゃないかっていう、どうしたのあの時、なんかね世界が終わるんじゃないかってレベルで泣いてたけど毎日あと1週間後には世界なくなるんじゃないかっていうくらい1週間泣いてたけどね本当に泣いてたんだよ毎日、本当に泣いてたの、嘘だと思うでしょ、泣いてたの、ね、わかんないんだよなんでって言われたら、今日泣いてて、そうでもなんかなんでだろうね、わかんないけど世界続いたし、多分なんかコメントがショールームってさ、なんか表情とか感情がわかんないじゃないですか、だからなんかそういうつもりで言ってないことをそういう風に捉えちゃって、その時は泣いたりとかしてたけど、今はえどういうことって、あそういうことって、なんかその指摘できるっていいのか分かんないけど、そうそう、その時はまあ勝手にそれを見てってなってたけど、あそういうことね、ごめんごめんっていう、なんかその変な誤解をしないように言えてるし、それが本当にそういった意味だったとしても、あじゃあ頑張るねっていうふうになんか本当に思うし、切り替えれるから、そうそうそう、なんかそれはST48 に入って一番成長したところなんじゃないかなっていう、精神面メンタルメンタル、それはそうそうよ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 待って、意思疎通ができ始めたんだねってなるとさ、私4年前どうなってたの、どう大丈夫、ロボットだった意思疎通だとなんかさ、なんかすごいなんか研究所で作られた3日目みたいなさめっちゃおもろいんだけどそのコメント、物心もついた赤ちゃんじゃん、もう赤ちゃんじゃん、その赤ちゃんが4歳になりました、 STU4 歳、かわいい4歳ってなったらかわいい4歳って言おうかな、これから22歳じゃなくてSTU48 歴4歳です、4歳、そうだね4歳、まだまだあるね、だって3歳ぐらいがあれだもんね、2歳3歳があの魔の3歳とか言われるよねそうってぐらい、やだやだみたいな、ねえねえ食べる、やだじゃあ食べたい、やだみたいなやだやだやだきみたいな、そう、うん、4歳、ビヒ4歳、声が全然出なかったミヒ4歳、さあ何歳になったのでやちょ親指見てないから5だよねもうそんなつもりなくて伝わってしまった時でもそうじゃないって理解してくれる信頼と実績のしなみなみ、
そのなんかさ商売みたいな売り文句めっちゃおもろいっていう、いつも書いてくれてるけどさお年玉ビー玉でよろしいでしょうか私4歳の時お年玉もらってたのかな、覚えてないか、多分もらってたんだろうな、お母さんとかに言ってたんだろうな31日お話かよろしくね、おお、よろしくゆらっこえ、なんか回ってる、私の家なんか遠くなったと思ったら近くなったんだけど、あ、遠くなった、ありがとう、初めて言ったそんな尊い存在かな簡単。でもなんかさ、そのショールームってさ、なんだろう、全てが、まあ、まあ来てくれてる人はファンの人だけどさ、なんかそれはなんかアンチの人が来たりとかもするけどさ、なんかだからって言ってさ、なんかもうしたくないとはなったことなくてさ、ね、それ以上になんか楽しいことの方が多いからさ、そうやって風に人生もさ楽しいことでさ塗り替えていけばいいんだよねでもそれがね、なかなかできないから難しいんだよねっていうね。で、30分超えたから誕生日たいと思います。リアルタイムランキングなので、その間コメント見ないです。そして音量注意です。13位、うーちゃん3、あとドラグだ、うーちゃんさん、ドライブよく分かってないけど27億なんでだなんでなんだなんで、すごい理解しなくて27億はすごくない。12位、ピアニッシモさん。11位、マーチさん。10位、ナモさん。9位、りょうにゃさん。8位、ダッタンさん。7位、キムコさん。6位、スノーヒルいちしさん、あと自宅警備1週間目で、なんかドライブのやつにも言ってた気がするうんってな、本人以外うんってなってると思います5位、パンダムさん圧倒的にオンリーワン。そして4位、トンさん、あと台湾、ありがとう。トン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 、カツシャラーメン、ミソミソ、絶対トン少なかった。3位、みーちゃん楽しいパパとみーさん。2位、ポムさん。そして1位はドゥルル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 ン、パセリパクリさん喉がいかれちまったぜ。え、この歌知らないんだ。大塚愛さんの歌、大塚愛さんの歌、あのなんだっけな、タイトル忘れたけど、みーそみーそしょうゆしょうゆタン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 、カツシュ、ちょっとここトントン、私ちょっと分かった、しょうラーメンっていう歌があるんですよ。では、キャッチフレーズをしたいと思います。私がどこどこって言ったらここだよって言ってください。いきます。あれ、みんなどこどこ。黒だから光に合わせ、見つけた、見のこと、してみひん、キュー、ありがとうございます。兵庫県出身、みーこと石田みなみでした。パチパチパチ。そして私はツイッターとインスタグラムをしているので、まだフォローしないよって方はフォローよろしくお願いします。はい、インスタもね、まだ更新するのあるので楽しみにしててください。そ
シャイシャイシャイ。そしてまたショールーム見たいよっていう方と、ギルドの名前結局何に決まるのか気になるよって方は、ここら辺にあるハートをピンクにしてくれるとフォローができるので、フォローもよろしくお願いします。よろしくお願いします。なんか想像以上に長くしててびっくりしちゃった。全然1時間もしない予定だった実は。なんかこうなってた。はい、今日も一日ありがとうございました。私はちょっと今日教えてもらったドライブさんをね、今からするので、今教えてもらったってじゃなくて、というかお知らせから交換所に行ってっていう手法を教えていただくみたいなので、今からそこを見ていきたいと思うので、ドライブさんを開きます。では今日もいつも、今日もいつもじゃない、今日も一日ありがとうございました。また無品に会いましょう。バイバーイ。あーそう、まだ切れてないのにもう電源オフ。バイバーイ。